竜の刀、伊達を導く陸上の青、守らずの川、武田を見守りし赤き鎧、潤してくれたまえ平らな雲の代わりに。竜の刀に守らずの川、さてこれより私がケーラの主だ。鋭き6つの切っ先がこの雪村を高ぶらせる。こいつの切れ味、死ぬのはあんたの特権だ。陸奥を守りし陸奥の人か、一つ一つ切り結ばせてくる。また一挙分厚い魂だ。そうでなきゃあんたじゃねえ。この厚さこそ武田が見旗立てなしの教えになれ。魔法のいらずの花道、ただひたすらに肩きかわ、時の源氏の所詮は傷を恐れるか。サルトビ、あの日逃した借りは今ここで返す。右目の戦か、真剣勝負よりしんどそうだね。今もその瞳には俺らが猿と映ってるな。いや、目的は足止めさ。殺す気はないよ。この時代の裂け目に貴殿と相まみえしことは上等な祝宴ってやつだなあ、真田幸村。今のこの身は竜にとってふさわしき敵か。ひどいぜ真田幸村、竜子は相打つ、それだけだ。体が消え、てめえが生きる、それは強調だ。憂いを断つね、すがすがしいほどいい判断だわ。茶を立てるのに適した一角はないものかな。せっかくの宝、腰を据えて眺めたいものだ。ところで、気づいてるか、竜の右目。ああ、この目にしかと刻み込まれた気配の主だ。命知らずにはお仕置きが必要だね。サルトビ、この言葉を遮りはしねえ。おめえら出ろ、行かれる蹄で玉を引け。行くぜ、アクセイル全開。K は初陣かね、よく似合っているよ。名も知れぬ怪物、名も知れぬ一人の子、彼を満足させるためだ。 K は死んでくれたまえ。罰なら彼を望むのは我らも同じ。火薬の量が足りないかね、わがままなことだ。
気づいているな、サルト。まあね。影遊びもお開きかな。まもなく牢が尽きる。アゼル・ケイトの保身も終焉だ。その結末はてめえの死だ。わかっているな。なるべく早く決めろよ、竜の右目。正直、そこまで長引かせられる相手じゃない。醜き仇討ちの手段とかした神聖なる刀、下に痛ましき刀の差か、そうは思わないかね。この有事に狙いはそれか。呆れた男だ。死すべき者を猿と捉える魔性の人になれるか。まあね。差し詰め、あんたは症状かな。政宗様の宿願に傷はつけさせねえ。いいなこと。戦とは誰のものでもないのにな。厚めの袋、松永久秀。この瞳が欲しいか。いらないな。世界など常に歪んで落ちるものだ。満月のみを求め、無数の配下に死を敷いる。そんな卑怯には到底及ばないとも。立ち話より先に主の皮に触れたいのだが、その瞳を代わりに差し出す準備なら不要だよ。立てなしは若虎へと託された未来の象徴。あんたにあげられるのはせいぜいシクライさん。角度へ瞳を曇らせる。それはもう我を忘れねえ。極めて賢い選択だ。ならば刑にも用はない。あんたに見えてるのは配下、それとも。つまらないよ。ただの核だよ。悔いを知らぬ刑も、乗り越えた刑も負いようだ。刑は生涯食い続けるべきだったな。海の上の風魔、あんたの差し金だったのか。古い名前だ。当時契約は切れているな。大将、こんなものいざとなれば交わすら無限。誇りを捨てると進めるか。廃藩廃藩。よその忍びを先にかませての見物劇。戦の技法は学んだらしいな。結構なことだ。氷の悟りに猿の視界どり、哀れましいことだ。この世には価値なきものが多すぎる。ごきげんよう、独眼竜。そして若き虎。松永、久秀。小十郎はどうした。サスケは。これを見てくれたまえ。長らくめでていたものだが、時の流れは残酷だな。こうしてただの残骸となった。
刑の後継ぎは今この場にある。さあ、ケイラの宝をいただいていくよ。小十郎はどこだ。え、サスケは、我が武田軍の副将は。ケイラには炭を眺めるたしなみでもあるのかね。なるまで刻んでやる。力任せはよくない。歯が削れては強ざめだ。総壁たる宝、早くこの手でめでたいものだ。心がねえんじゃねえ。あんたの心は別物だ。魔物とそしるか。それもいいだろう。肌上しか竜による狩りか。好きに決めたな。新人、一刻も早く駆けつけよ、サスケ。許せ小次郎、俺は今だけ竜を捨てる。エピベンジ。復讐か。刀も泣こうというものだ。サスケ、お前も守ると誓ったはずなのに。泣くのはよしとまえ。せっかくの皮が汚れる。命のみなら心すらも守らずの皮。誇るといい。ケイは誰よりも落ちぶれた皮だ。支援などに用いられ守り刀が泣いているよ。黙れ。てめえに語る権利なんかねえ。雑な小十郎、天下の果てまでこの奇策に宿れ。火薬の量が足りないかね。わがままなことだ。宝か悪田か、刑の中身に尋ねるとしよう。尋ねる。ケイの名残をたしなみたい気分だ。ケイの音色を響かせたまえ。果たせずじまいの仇討ち、無情なものだな。竜の核、その嘆きこそがケイの点数だ。何を何を得ようとも、私が満たされることなどない。まあ、分かりきっていた。